エンゼルストラウト明日から復帰へ。エンゼルスのマイク、トラウトが癒しが21日、日本時間22日、日本拠地で行われるレッズ戦から復帰する可能性が出てきた。20日、同21日、二条凛、アダムスが癒しがマイナー 3A に降格したため、複数の米記者が可能性を指摘している。ファンからは、明日から連勝開始だ。意味のない試合に彼を使ってはならぬ。まだ諦めてない?との声が出ている。もう今更ええやろ、ほんま大事な時におらん。焼けの藁に帰ってこられても。もう遅いよ、来季は虎谷で優勝目指そうな。おとなしく今年は休んどけよ。トラウト、もう終わったよ。はいはい、意味のない復帰。消化試合から打ちまくって帳尻するいつものトラウトね。大谷とチームメイトでいられるのも残り少ないから戻ってくる意味はあるよ。大谷が来たせいで残留決めたんだったよな、人生狂わされてかわいそう。普通にエンゼルスに残りそうだよな、大谷というか取りに来る球団がなさそう。意味のない復帰だよ、バカみたいな登板になっちゃったね。また現地民は最後の虎谷を目に焼き付けておけ。ここから10連勝するから震え吠え。トラトってマジでやつなんやろな、なんでこんな球団と終身契約結んだんや。あんまり言われんけど、トラウトも十分お荷物よな。ご視聴ありがとうございました。